皆さん、こんにちは。ひろきです。ご機嫌いかがでしょうか？私は元気にしております。さてさて、昼過ぎの一人語りスタートさせていただきまーす。おいしい。さっきですね、テディさんと喋ってて、またいい話ができましたよ。ほんとテディさんすごい。テディさん、アドリブ力が半端ないっすよ。ほんとに。はい。アドリブ力が半端ない。あと、よく物事覚えてる、ほんと。頭いいっていうか、多分、頭がいいっていう、それは、元々の才能とかじゃなくて、まあ、なんていうんですか、生き方の選び方がお上手みたいなね。はい。そういう感じですよ。はい。テディさんは、本当に言ってることが素晴らしいんで、はい。もう本当に皆さんに見ていただきたい。はい。聞かないともったいない。はい。もう私は人生で学ぶことが本当に多いですよ。はい。まあ、ちょっとスタンド FM を聞いてらっしゃる方は何を話してんのって感じなんですが、僕の YouTube チャンネルの話ですね。はい。ほんと見ていただきたい。はい。もうね、なんか最近どんなのが見られてるんですか？はい。僕がゴールド買ってきた話が、プラチナか。僕がプラチナ買ってきた話とかが上に上がってるじゃないですか。あと僕の株主優待とか、もうそんなの見てないでテディさんの動画見てくださいよ。もうそんな僕はプラチナを買ってきたぞっていう記録映像なんてどうでもいいじゃないですか。もうね、あれ記録映像ですから、それをアップしてるだけですから。だって YouTube にいくらアップしようとね、お金取られないですからね。そうです、テディさんの話、生きる知恵みたいなね、生活の知恵というか、なんというか、そういう知恵を授かれるトークなんで、はい。まあ、さすがコーチングの免許っていうか資格持ってるだけあるなーっていう、そういう感じの、だからね、なんていうかこう、理論と感情が両立している方ですから、いろんないいお話いただけますし、私も何か返さないといけないなーと思いながらこうやってますから、はい。ぜひ、聞いていただきたい。もう切に願いたいですね。はい。ちょっとね、収録時間が長いんですけど、なんだったら3倍速ぐらいで聞いてください。YouTube が今何倍速、最高何倍速なのか分かんないですけど、はい。ただテディさんもね、気分が乗ってきたら早口になるんでね、3倍速はちょっと厳しいかもしれないですね。はい。全力で聞くんだったらいいんですけど、ながら聞きではもうちょっと2倍速にしとかないと危ないかもしれないです。はい。そうですね。いやー、まあ、今日はそんなことがあって。で、またこの後はね、政治の話をちょっとします。はい。そうですね。一番かな？シリーズ数としては一番お世話になっている、アズディさんと、はい、ちょっと会話をします。はい。そうですね。まあ、何の話をするか、その場で決めちゃうんで、何も打ち合わせしないんですけど、ていうか、僕、そんなのばっかなんですけど、はい。はい、そうですね。また、いい話が。だからこそ、いい話ができるっていうところもあるんですよ。はい。自然と頭をフル回転にせざるを得ないじゃないですか。そこから生まれてくる、呼び起こされる記憶、はい。アイデア、生まれてくるアイデア、はい。そういうものが、こう、うまいことを、化学反応を起こすわけですね。はい。だからそういうのはね、本当に楽しんで、見る方も、本当楽しんでいただきたいなと思いますよ。はい、はい。まあ僕の一人語りもね、アドリブなんですけど、まあ僕なんてもう、コラボレーターの皆さんと比べたらチャチいもんなんで、アドリブだからってね、なんかね、いいこと言えるわけでも何でもないんですけど、さっき話してたのもただのいいコラボレーターの紹介でしかないですからね。はい。そうです、別に自分のネタでも何でもないんで、はい。そうですね。
いやしかしね、今日はね、5個もね、YouTube があってね、はい、まあ、YouTube じゃない、あの、ビデオ会議があってね、はい、まあ、引きこもりデーですよ。しかもなんか豪雨らしいじゃないですか、僕が住んでるところの周りは。天気予報見たら。今、豪雨らしいんで、あ、よかったよかったって感じですね。今日はそういう日でよかったっていう。当たり当たりみたいな感じですね。はい、いやまあ、そんな感じで、お昼過ぎを過ごしております。はい。皆さんはね、こう、あの、夕方、雨止むらしいんでね、なんか、どうか繰り出せばいいんじゃないですか。はい。僕は引きこもりのままですけど、まだ収録がね、夜もあるんでね、はい。引き込まざるを得ないんですけど、はい。けどね、なんか定時で終わる方はね、はい。僕、毎日残業してるようなもんですからね、簡単に言えばね、はい。ヒロキ、お前そんなこと言ってんじゃねえよって思う方が大半だと思うんですけど、はい。僕は真剣に YouTube をやってるんで、はい。仕事のつもりでやってるんでね、はい。そうです。そうですよ。こう見えて、あの、仕事のつもりでやってますからね、はい。そうですよ。頭フル回転ですよ、はい。そうですね。とどまることを知らない頭フル回転、はい。大丈夫かって思うかもしれないですけど、大丈夫です。はい。大丈夫です。はい。まあ、見ての通りです。見ての通りです。はい。姿勢もいいし、はい。そうですね。はい。まあ、ちょっとね、あの、ヒッピーみたいな髪型してますけど、今は。まだ髪が乾いてなくて、はい。今度から、髪が乾いてない時には、この髪型でいこうかなと思ってます。髪が乾いてきてから、ポニーテールにしようかなと思ってます。はい。まあ、これ、スタンド FM で聞いてらっしゃる方はね、え、男でポニーテールってどういうことって思うかもしれませんが、まあ、YouTube をご覧になっていただければ、あ、そういうことね、意味が分かったってなると思いますんで、ぜひ YouTube をスタンド FM の皆さん、あの、見ていただきたいなと、見ていただきたいなと思ってます。はい。そうですね。あの、リンク貼ってあるんでね、プロフィールのところに、確か貼ってあるんで、ぜひご覧くださいませ。はい。いやー、まあ、そんなことでね、はい。まだ、あと5つ、4つか、4つビデオ会議が入ってるわけなんですが、楽しんで、大いに楽しんで回りたいと思います。ということで、飛んじゃった。飲み終わりました。今回の配信は以上となります。また次の配信、または別の配信でお会いしましょう。さようなら。午後も良い一日をお過ごしください。